と何かな、黒か白かどっちか。たまにエルグランドで出てくる。大きいよ、大きい車。エルグランドにリッチついてるついてる。もともとエルグランドだ。来た。ケイちゃん。ないよ。ロングだもん。おはようございます。おはようございます。沖縄から来たよ。多分ね。ロープだけど避けてけよ。じゃじゃーんじゃじゃーん。防水防水。めっちゃ天気良くなってきたね。ねえ。いいよ。前見とってね。前。それ見えるの？どんだけ見えるの？これ。見ますけど。ありますか？めっちゃギャラリーいますよ。行きますか。いいっすね。いいっすね。マイペース。